雑談といえど何らかの形で今までゲームに絡めていましたが、今度こそはゲームと全く関係ない話です。ツイッター上で今日の1枚を展開していたわけですが、そんなゲームの画像よりももっと上げてくれと言われたものがありました。それが愛猫ふくらし、ちなみにメス、正確にはふくらという名前なのですが、語呂が良いのでふくらしと呼んでしまう。割と長い付き合いです。キャットがいるおかげで私が家でつぶやいてしまう最も多い言葉は可愛いですね。今回はゲームに関係ない話として、幼少の頃のふくらし映像なども含めスクリーンショットやムービーをいくらか流してみたいと思います。写真では伝えられないけれど、鳴き声は高いしスリスリとすり寄っていて、まあ本当に可愛い。夫もキャットらしくわがままなんですけどね、王様だからしょうがないですね。風呂上がりにチュールをあげるのが日課です。おしまい。